さて、本日お集まりの皆々様にこの物語が始まる前に申し上げたいことが一つ。それはこんな過去もあったのではないだろうかという想像をしていただくことです。いや、それにしてもよく来るね、お星様。俺がここに帰った時は普通に夜ここに来てあいつらと寝転がって見せたもんだけど。こんな仲いいんだ。こら！兄ちゃん！それは俺のさあ、それはお前のものか。ここは時代劇ですか？はぁ！桜家の分かることを気をつかと言ってるだろうが。貴様何者だ？名を名乗れ。人を驚かせておいて。すいませんすいません。俺、信行です。お前、どこから来たんだ？そうだ、見慣れない格好してるしな。うちで預かる。人手が仕事してんじゃない。いつでもしてもここにしても最後まで面倒見る。兄上、この度のおじああ、やってくれた。お風邪でも召されました。未来が見えると相手の心も見えるのか。そんなわけなかろう。起こった現在と起こり得た未来、そういう話だ。信長の後ろに一人潜んでおります。しかも結構な目だれが。女せえ！くせ者だ！あんなおつけにこの思いを捉えてなるものか。わしこそ一国の安心にふさわしいのだ。こんな時、お前のところでは何と言ったか。ああ、そうだ。はじめまして。私が織田信長だ。はじめまして。織田信之です。よろしい。では一つ今日のこの時間、吉成がお前たちを試す。それまでせいぜい腕を磨いておけ。身内に裏切られるほど奴も屈辱だろうしな。さようで。まずは一歩兵として潜り込む。思う存分出世するがよい。お前なら可能であろう。ルツラ、行くぞ。待て。それじゃあ信之、行ってきます。本日お集まりの皆々様にこの物語の後に申し上げたいことが一つ。それはこんな未来もあったのではないだろう